外のボール右に持っていったライトライナーか、ヨーが前進、ランナースタート、あっとバックホームはできない。今あれ、今なんでバックホームしなかったのか。ホームインですね。そうですよね、真正面のライナーでヨーボールを取ったんですが、バックホームするのかと思ったんですけどしませんでした。決めつけではないと思うんですが、はい、今のヨー選手の方やったらクロスプレー面白かったと思うんですよ、ね、面白いかなと思ったんですけどね。しかもあの左も打ちますからね、この人ね、はい、セーフティースクイズ、ベースカバー遅れた、一塁もセーフ、いいようにかき回されてますよね。いやー、ヒディーサーがやってきました。2点目を取りました東北楽天。もうイーグルスにしてはもう抜群の攻撃ですよ、はい、いやー、完全になんかこう一塁のホフパワーが、まあ、というよりもファイターズの守備がですね、もうあそこに転がった時点でどうしようもないですね、はい、ないですね、はい、あ、このスケールズのベースカバーもちょっと遅れていました。この間に三塁ランナー生還、牧田帰って2点目。宇宙間に飛んでます、センターは糸井、糸井の足、あっと危ない、落とした、ランナーは見てました、落ちてからスタートを切りました。あー、ちょっとこれライトのヨーと交錯を仕掛けました。一、二塁間だ、ライト前のヒット、三塁ランナー生還。もうその前の見逃し方からね、しっかりボールを見れてますんで、はい、無理に引っ張ろうなんてこれっぽっちも思ってなかったですね。あー、そうなんですか、はい、これもセンターへ大きな当たり、糸井の頭上超えました。ランナーが1人、2人目も帰ってくる、バックホームされました。これは2人目はアウト。しかし1人は生還、島のセンターオーバーのツーベースで4点目は入っています。今のもでもジャストミートされましたね。あのスイング見てほしいんですけどね、はい、しっかり呼び込んで、はい、しっかり振れてるんですよ、バッティング練習の時にね、はい、バッティングピッチャーがさあ今からスライダー行くよって言っても、うん、こんなにうまく出ないですよ。そうですか、1、2塁間ライト前、2塁ランナーは3塁を回る、ヒジサー俊足だ、バックホームはされません。バッターランナーを挟みました。しかし1点が入ってます。あー、ベースカバーがいない。あー、このボールがされた、外野のバックアップもいない。これは松井和夫も帰ってきます。守備に破綻をきたしましたファイターズ。あー、松井のライトへのタイムリーヒット、もうひじりさーの足ですから、あの1点がもう仕方がないというところです。そうですね、ただその後判断よくその松井和夫を1塁間に挟んだんですけどね、はい、デイルファイターズ、しかし得点は1点、2点です。お、この辺りはライトの右に飛んでいる、牧田、これもよく取った。いやー、足もそうですけど、この人守備で今日貢献してますね。してますね。人工芝のダイビングプレーっていうのはリスクもあるんですよね。はい、まあ、でもホークパワー選手、あの真ん中低めの変化球は本当バットが綺麗に出ますね。はい、うわー、大きな飛球をジャンピングキャッチもしました牧田。これ三岡選手ね、ここでの代打、明日も出番がね、うん、必ず回ってきますからね、はいはい、飯山に変えて代打三岡です。那社監督はそれを見込んでもね、はい、ベンチの選手こうやって起用してるんですよ。あ、なるほど。ただ万全ではありませんが、うん、高めの球、三球三振でした三岡。セカンド正面か、3アウト、最後はラズナーの前に三者凡退に倒れました。
ファイターズ大事な3連戦の初戦を取ることはできませんでした。連勝は4でストップ。一方楽天がソフトバンクに連勝してこの北海道に乗り込んでまいりまして、これで3連勝ということになりました。対戦成績ではこの対戦日本ハムが11勝ですが、東北楽天は4勝目を挙げたということです。先発をして苦しみながらいろいろ工夫して投げた岩隈投手が勝ち投手となりました。今シーズンの5勝目をゲットしています。あと一押しというところでした。放送席、インタビューです。それではヒーローインタビューです。今日のヒーローは岩隈投手です。7月27日以来の今季5勝目おめでとうございます。ありがとうございます。故障明け、ここ2試合勝ちがつかない試合が続いていましたが、今日はどんな気持ちでマウンドに向かったんですか？そうですね、あまり、ね、いいピッチングができてなかった部分もあったので、今日はしっかり投げたいなというか、しっかりゲーム作って、ね、長いイニングも投げたいなというのを思ってたんですけども、7回途中でしたけどもね、今日は、ね、しっかり腕も振れましたし、勝負どころでも、ね、いいボールも投げれたというのはあったので、本当に、ね、今日は勝ちにつながって、ね、よかったと思います。今日は7回途中まで1失点のピッチング、振り返っていかがでしょうか？そうですね、ちょっとヒットは打たれた部分は多かったんですけども、なんとか粘り強く、ね、投げることができましたし、とにかく序盤に、ね、点数取ってもらったんで、気持ちよく投げさせてもらいました。中でもですね、6回には稲葉選手に148キロのあのボール、素晴らしかったですね。そうですね、その前にちょうど、ね、タイムかかってね、勝負どころだっていうふうにね、僕も感じたのでね、一回落ち着かせてからね、マウンド上がって勝負したので、あそこの場面ね、しっかり思い切って、腕を振って投げれたっていうのはね、良かったと思います。完全復調も近いですか？そうですね、とにかく次はそろそろ完投もね、目指しながらね、やりたいなというふうに思います。さあ、そして今日はまた通算1500投球回を達成いたしました。おめでとうございます。これについてはいかがでしょうか？そうですね、特に何も考えてもなく、ね、投げてましたけどもね、こうやって積み重ねてね、1500イニング投げれたということはね、本当にこう支えてもらっている人たちにもね、応援してもらっている人たちに、ね、本当に たくさんの感謝を、ね、したいと思いますし、これからももっともっとね、たくさん投げれるように、ね、頑張りたいと思います。さあ、これでチームは3連勝です。最後にファンの皆さんに一言お願いいたします。そうですね、本当にこう勝ち越してね、来てますんで、明日も勝ってね、とにかく勝ち越しで、行ってチームが乗っていけるようにね、していきたいなという思います。はい、ありがとうございました。今日のヒーローは岩隈投手でした。ご覧の放送は9時40分までお伝えをいたします。1500投球回を白星で飾りました岩隈投手、9安打打たれながら、自分も言ってましたけど、その粘り強いピッチングというんですかね、まさにその通りですね。そうですね、彼もその怪我を乗り越えながらね、もともとは本当に150キロ、はい、本当に20勝以上するようなね、胸投げる体力もありの、はい、もう完投。